皆さんこんにちは。杉山の日本酒オンデマンドをご視聴いただき誠にありがとうございます。本日は中世社会はどのようにして成立したのか。本日のクエスチョンはターニングポイント、あなたが当時の農民ならどうする、どうするってやつですね。で、今日なんですけれども、前回の摂関政治に引き続きなんですが、まあ平安時代なんですけどね、ちょっと内容がですね、少しこう偏るというか、土地制度についてちょっと復習を兼ねて見ていきたいなと思います。で、正直教えづらい範囲なんです。でも土地の変遷を知らないと正直歴史語れないんです。これ多分世界史でも日本史でもそうだと思うんですが、やっぱりこの土地とかっていうのがすごいね、国、国土とかそういったことを考えていないとちょっとすごいません。というわけなんで、今日は頑張っていきましょう。で、まず復習も兼ねてね、公地公民制でしたよね、日本はね。戸籍計帳による支配があったということです。ただし、区分田がなかなかね、みんながこう、どうせ国のものでしょうってことで、土地がね、不足していって、それは良くないと。で、奈良時代あったじゃないですか。そう、百万町部の開墾計画、三世一新の方向、根永年資材法によって、この公地公民制が崩れていっちゃうわけなんです。で、結果、不老逃亡が増加して、議席により支配の形骸化が進むっていう、これはなんか見たなっていうところで、ここまず前提で押さえていきましょう。復習です。さあ、そんな中、結果こう、根永年資材法によって、荘園というのが生まれてきますよね。で、この私、荘園でもいろいろ乱立しちゃったりすると、まずい、きちっとしたものをね、把握しなきゃいけないということで、902年に、縁起の荘園整理令というのが出されるんです。宗教を整理するために、把握をするために。ただし、なんですけれども、効果上がんないんです。で、地方政治はじゃあどうすんの、これじゃあ賄えないなんで、全部が全部中央でできないよ、誰か派遣してやってもらうしかない、やるしかない。で、任命されたのが、これもちょっと不思議なんですが、国司という人でしたね。で、彼らは中央から派遣、そして国を支配した地方官だったと思います。で、彼らが働いた役所、大丈夫ですかね、これもちょっと復習になるんですが、勤務地を国衙といったと思います。で、この国司の中でも、徴税役人的な、つまり税金を取る立場の人たちが、この受領なんですが、前回言いましたね、みんなこれなんかなりたがるんです。つまり、税を取るという名目で多めに取って、ね、このピンハネってやつですね、多め取ったものを自分のポッケに入れるってやつ。で、これになりたがるんです。で、なりたがったからみんな上郷町人用人っていうのをしたりしてたよっていうのをやって、当然こういう良くない受領に対して農民がわーっと怒ったから出された有名なものっていうのが尾張の国郡司百姓楽なんていうのは有名な、ね、訴状だと思います。ちなみにこの尾張の国郡百姓楽で訴えられた藤原の元長っていう人いたんですけど、結局他のところでまた役人やってます。つまりあんまり意味はなかったんです、残念ながらね。さあ、こういうような状況の中、ここまでがある意味復習なんですけども、10世紀から11世紀荘園公領制というのが誕生します。私有地と国の土地がそれぞれが共存する、ね、時代になっています。しつこいけど大丈夫ですよね。10世紀から11世紀、もうずれないでよ。あえて聞きます。そこの君、10世紀って何年から何年？ファイナルアンサー？正解です。素晴らしい。そうですね。さあ、今不正解だったそこのあなたは確認しておいてくださいね。で、この新たな支配体制で不明体制と言います。さあ、その不明体制の中、農民たちも、もちろんね、農民にもよるんですが、どんどんパワーアップしてきます。で、なんかポケモンの進化みたいな感じじゃないんですが、タト、大名タト、開発領主、開発領主とも言ったりするんですが、このタト、大名タト、開発領主っていうような形で、農民もどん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 大きな土地、名っていうのは土地ですからね。大きな土地、すごい大名の大きな土地を持ってる、農民ってことなんです、タトね。で、どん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 この
力を持った農民たちがそれぞれ選択ができるというか、自分たちがどういう土地をまあ耕作して運営していくのかなっていうふうになってくるんです。さあその時に、まあ、前提としては今日の本日のクエスチョンなんですが、まあ、農民、ただ農民といってもまあかなりこう大きな土地を耕せるような開発業種、ね、になったらどうするかっていうところがここの選択肢です。さあでこの選択肢なんですがいくつかあります。でぜひここで考えてほしいんですけれども、まず一つ A、 お国のために頑張りますっていう人、お国のために頑張りますっていう人はこうするんです。まあ公用の経営、国家領と呼ばれる、まあ、国の土地を耕す。NEXT、 自分のために頑張りますっていう人、自分のために頑張るよっていうことは私領と呼ばれて、そういうのを墾田地形荘園と言います。干渉不詳や国面の省といって、ちょっとこうなんかメリットがつく場合もあります。で、まあこの B の中でも自分で土地で頑張ってたんだけども、なんか他の人にこう攻められちゃったりとか、他の人に取られちゃう危険があるっていう時に、ちょ自分だけでこうやっていく、ある意味自営業じゃなくて誰かどっかのもとにっていうね、権力者のもとで頑張りますっていう人たちがいたんです。まあそうなってしまったっていうケースもあるんですが、さあこちらを資料の中でも寄進地形荘園と言います。有名なのに肥後国株子儀荘といって、例えば僕は耕してたけど、なんか杉山の土地だから奪っちゃおうって言って、まあ、教頭先生ぐらいに言われた。やべえな、教頭先生じゃやばいなと思った時に、あ、じゃあ僕の土地を校長先生にの名義にしてもらおうと。で校長先生の土地で僕はそこで働いてますってことになったら、ね、寄進するってことなんだけどね。でそうすると、あ、教頭先生取れねえな、じゃあしゃあないって言って、どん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 それによって、まあ、特に有名なね、当時の貴族とか、まあ、寺社とかね、あとはまあ、この後出てくるような人たち、まあ、権力者にどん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 、まあ、土地が寄進っていうのを集中するということになります。さあそしてこの寄進地形荘園なんですが、富裕の権とか不入の権を獲得する領家本家、さっき言ったあの校長先生とか、校長先生でも守れなければ、あの理事長先生に寄進したりということもあるんですけども、まあ、こういったことになっています。でもう一つ選択肢あります。もう農民なんてうんざりだってやめてやるっていう人たちもいます。さあその人たちはどうしたかというと、えい、まあ、もちろん全員が全員じゃないんですけど、こういう選択肢です。武士、ね、さあつまりこの土地制度の変遷の中で生まれてきたのがこの武士なんです。ちなみに私 ABCD どれでもありません。私はですね E の、 フロートをします。さあそんなわけで本日も杉山の日本史オンデマンドを教えていただき誠にありがとうございました。 See you next time.